はーい。はーい。はい。はい。はい。え、なんすかこれ。え、なになに。はい。万華鏡おうちご飯。え、いや、聞いてないですよ。いや、はい、ちょうど今から、はい、晩ご飯作るとこですけど。え、見ていいですか。いや、そんな大したもん別に作らないですよ。いや、全然まあ良ければ、はい、いいですけど、ほんまにしょうもないですよ。いいですか、別に。あ、じゃあ、はい、どうぞ、はい、中入ってください。はい。何これ。え、聞いてない、何これ。あ、じゃあ、はい。いや、いいっす。じゃあ、中、はい、どうぞ、入ってください。はい。いや、もう、いや、今日ほんまに豚の生姜焼きをもう作ろうと思ってただけなんすよ。はい。いや、もうちょい言っといてくれたらなんかもうちょいええもん作ったのに。いや、ちゃもういい。いや、もうアップせんでいいっすよ、食材。もう豚の生姜焼きやから。はい、もう豚焼いて、もう、ね、玉ねぎで炒めて。で、もう横にキャベツ添えるだけなんで、もうそれだけなんすよ、ほんまに。もう作るとこ、はい、取っていいっすよ。はい。じゃあ、お願いします。はい。じゃあ、すいません。じゃあ、作っていきます。まずキャベツの千切りを、はい、切っていきます。まあそうですね。僕、キャベツは生姜焼きにはあってほしいタイプなんで。はい。あ、まあ、売ってますけどね。普通にコンビニでも、そのキャベツの千切りだけみたいな。まあでも僕、結構、切るのが好きなんで、なんか自分でこうやって千切りやったりも、はい、しますね。え、いや、取らんでいいっすって、取らんでいいっすって。はい、いや、こんな感じでね。はい。いや、全然太いっすよ、こんな。まあまあ一人分なんで、結局。いや、これぐらいの量でいいっすけど。はい、まあ、キャベツの千切りこんな感じですかね。だから、じゃあ次は玉ねぎ切っていきます。はい。あ、これっすか。料理するとき僕絶対これするんですけど、この髪の毛とか入らんように、はい、給食係みたいな感じですね。給食係が絶対につけるやつみたいな感じで、あ、はい、髪の毛は入りたくないなと思って。え、あ、いや、まあ短いのでも中入ったら、その自分が食べるのも嫌やしっていうんで、はい、つけてます。じゃあちょっと玉ねぎ切っていきます。いや、もうそんなおもろいことないっすよ、料理してるときに。いや、いつもおもろいって、そのね、ありがとうございます。それは、はい、嬉しいですけど、いや、いつもおもろいって、ね、言ってもらえるのは嬉しいんですけど、いや、今日はその普通に晩飯作ろうと思っただけなんで。はい、ありがとうございます。はい、玉ねぎ切れました。じゃあ次もうお肉焼いていきます。じゃあお肉と玉ねぎ焼いて、味付けしていきたいと思います。あ、まあそうっすね。まあ今後の目標、まあずっと来てくれるね、お客さんとかを笑顔にし続けたいなっていうのはありますけどね。はい。まあそのためにもなんかいっぱいご飯食べて、元気にならんとあかんなとは思いますけども。はい。もうあと焼いたら、生姜焼きってめっちゃ簡単で、ほんまに。あともう焼いたら終わりなんで、今から、はい、もうタレも作りましたんで、このね、そうっすね、もう簡単、醤油とみりんと酒とで生姜とで、ちょっと砂糖入れての、はい。いや、隠し味気持ちいいっすかね。美味しくなれっていう気持ちいいっすかね。はい。あ、この格好っすか。あ、まあ、この僕普段家ではずっと、はい、こんな感じで、家ではもう普段着これですね、基本。はい、ずっとこれです。で、まあたまたま今日これね、かぶっちゃってるんだけど。
さっと炙ったらもうこの入れていっちゃいます。あ、結構もう炒まってきたんで、ここでタレ入れます。結構ね、味はしっかりついたのが美味しいと思うんで、ちょっと玉ねぎで味見してみます。うんうんうん、あ、はい、いい感じです。はい、絡まったかな、ソースも。できました。でもめっちゃ簡単なんで、もうできましたね。これじゃあ、盛り付けてって、食べたいと思います。すいません、ありがとうございます。いや、ほんまもうなんかしょうもないもんで、ほんますいません、なんか。はい、一応できたんで、じゃあ、まあそうですね、はい、美味しそうには出来上がったかなと、はい、思ってます。まあ一応盛り付けも綺麗にしようかなということで、はい、したんで、ちょっとでも配分はちょっとミスってしまったかもしれないですね。これ豚生姜焼きですね。まあちょっとそうですね、キャベツが多かったかもしれないです。これね、ちょっと多いかな。こうやって見たら全然普通かね。でちょっとせっかくなんで、まあちょっと多かったかもしれないですね、もしかしたらキャベツの方が。はい、まあでも、うん、全然いけるっちゃいけるっすね。はい、じゃあいただきます。うんうん、うまいっす。自分で作った料理ってやっぱうまいっすね。うん。まあこれからもはい、作っていきたいなとは思います。はい。すいません、もうなくなっちゃったんで、豚の生姜焼き。はい。もうここまでなんですけど。あ、全然また、はい、また、もう、ほんま次はなんかもうちょっと自信のある料理の時に来てくださいね。急にもう来んのやめてください、ほんまに。なんかこんなんでほんますいませんでした。はい。はい、すいません。じゃあ、ありがとうございます。また、じゃあ、はい、お願いします。ありがとうございました。